あの頃の俺は思いもしなかっただろうな。こんな夢みたいな暮らしをするようになるなんて。この森の中にこんな場所があるなんて、もう許してください。俺と一緒に暮らしてほしい。できればずっと。気に入るわよ。これからはここを胎児の村と呼ぶことになった。